こんばんは。今日も海の歌の思い出をちょっとやろうと思うんですけども、夏で海の歌っていうことを言ってたら、まあ1960年代終わりぐらいの、深夜放送を聞き始めた頃のね、やっぱり音楽が浮かんできちゃうんですよね。で、まず今日ね、最初にリンクがつけてあるのはジャックスの空っぽの世界、これが68年かな。で、まあジャックスはかなり古くからね、これ以前から活動していたバンドなんですが、そうね、ウィキペディアなんかにはロックバンドって書いてあるけど、でも正確に言うとフォークグループだと思います。ただね、普通のカレッジフォーク、まあカレッジフォークってもともとね、アメリカのピーター・ポール&メアリーとか、ジョン・バイズとかね、まあああいう、カントリーからあとハンセンフォークの方に来るような人たちの流れがね、だいたいカレッジフォークに影響を与えてるんですけど、それとは全然違う系統の人たちですね。で、まあフォークだとかロックだとか、あんまり分類できないオリジナリティのある音楽だと思います。まあすごい有名なのはサルビアの花ですね。で、今でも歌ってる人いるのかな？あれはまあかなり共作になっていろんな人がね歌ってるんですけど、で、海の歌として紹介するのは空っぽの世界で、これは実際にジャックスやってた早川芳雄さんが書いてますけれども、まあ、全然売れなかったらしいんですよね。で、しかし、まあ、内容はね、前その深夜放送でね、円谷幸吉の衣装をね歌にした一人の道とかねの話をしましたよね。やっぱりその死っていうね問題に対する思春期の人たち、まあ若い人たちの感覚、それをねすごく揺さぶった曲なんですね。これ多分ね、受水自殺して沈んじゃってる人の歌だと思うんですよ。で、まあしかしそういうふうに思わなくてもね、まあなんていうのかな、精神的に孤立して、で外界と自分の間をシャットダウンしてしまいたい、そういう若い人の気持ちを歌った歌と言ってもいいかもしれませんね。で、まず暗いのであんまり普通のテレビラジオの番組ではやってくれない、だから深夜放送にしか流れない。そして、まあ、その後ですね、これも前に話題にしましたけど、放送禁止の歌が、まあ、だいぶ出てくるわけですよ。そうするとこれなんかも、まあ、放送禁止用語が中に使われているっていうのもあるみたいですけど、でもまあ大体曲全体のね、曲奏として放送禁止って感じだよね、これね。で、それで、まあ長い間、深夜放送でしか聴けなかった曲ですね、これはね。で、まあこれをやっぱり深夜放送聴き始めた頃にね、聴いて衝撃を受けたことがあります。で、ジャックスは、まあ結局いい曲たくさんあるんですが、解散しちゃって、その後早川芳雄さんは、川崎で早川書店を始めて、そしてまあ地域のですね、その文化コミュニティの形成なんかに、やっぱりすごい尽力して、なんか文化賞みたいなのもらってましたよね、確かね。で、だからまあ、いい加減な人じゃないんですよね。あ、そうか、URC レコードのプロデューサーやって、岡林信康たちの、レコードも作ってるのか。だからこの人、かなり先見の明のある人だと思います。で、その次のね、海の底で歌う歌。これも、もう完全に題名からして、ちょっとやばい歌じゃないかと、ね、いう感じがしますけれども、しかし、ロマンティックな歌詞ですね、これはね。で、これは身投げなのかどうか、わからないんですけど、で、これも、私が深夜放送を聴き始めた頃に、聴いて大好きだった曲です。で、これは、
日本放送で平凡社、平凡パンチ、後にマガジンハウスですか、が提供していたザ・パンチパンチパンチっていうね、深夜放送があったんですね。で、これも大好きだったんですけど、このためにわざわざオーディションで選ばれた女性3人がディスクジョッキーをやってて、高橋もと子さんと、ビーバーさんとオリーブさん、ビーバーさんは川口まさみさん、オリーブっていうのはシリア・ポールさんですね。で、高橋もと子さんはモコって言ってましたね。モコ、ビーバー、オリーブの3人娘ですね。で、やっぱりすごくね、都会的でかっこいいんですよね。で、高橋さんはやっぱりアメリカ留学なんかをして英語に堪能なんでね、まあ、その後ねテレビ番組でもいろいろ司会をしたりとか出てたので、まあご存知の人も多いんじゃないかと思います。ウィキペディアで見たら私と誕生日が同じでびっくりしましたがで、しかもこの人は玉火の油絵ですか、で前ユーミンの番組に出た時かな、いや逆に高橋もと子の番組にユーミンが出たか忘れちゃった、どっちだっけ、ユーミンの番組に高橋もと子が来たのか、その時に私たちは同窓ですって言ってね盛り上がっていましたけれども、まあ、玉火出身なんですね。で、パンチパンチパンチっていうねこの番組は非常に人気があったので3人でレコード出そうってことになって、まあ、忘れたいのにっていうね、でこれアメリカの、ね、名曲ですけど、それを最初に吹き込んだりして、で3曲目くらいがこの海の底で歌う歌なのかな。で、なんといってもねかっこいいのはね最後にね、番組の最後英語でクレジットを言うんですね。 You've been listening to the Punch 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 sponsored by the Weekly Heaven Punch the Reading Men's Magazine in Japan って言うのよSound illustrated by照信奥山 and 有吉高志なっていうですね、まあ、奥山照信さんと高志の有吉さんが番組の構成をしていました、ね、そして最後に、3人がマコービブオリーブグッドナイトってこう女の子たちが言うのを聞いてて、私はかっこいいなと思いました、やっぱり英語を勉強しなきゃいけないなと思ってね、私は中1の時からずっと NHK の基礎英語、俗基礎英語、テレビの英語会話、初級中級、まあ、とにかく英語の番組全部テレビもラジオもやってたので、まあそういう意味ではね英語が大好きだったんですけれども、まあそれはこのモコビーバーオリーブの影響なんかあるだろうな。でオリーブシリアポールさんはねお父さんインド人なんで、まあこの人も結構英語ができてかっこいい番組でしたね、やっぱりね。そしてまあね、最後の山本幸太郎岬めぐり、これはもう私がもう大学に入る時の、曲ですけれども、まあ山本幸太郎といえばですね、走れ幸太郎っていうコミック競馬ソングですよねこれでまあ有名になったわけなんですけど、まあ今だと幸太郎って言うと押尾幸太郎ですか、ギタリストのね。で、まあ、とにかく山本幸太郎が、まあ、すごく高いキーで歌う素敵な歌だと思うんですが、まあ、幸太郎が出てきた時に驚いたのはね、一橋大学の8年生っていうふうに言ってて、それで、走れ幸太郎の時ですよね。8年も大学にいられるのかと思ったんですけれども、まさか自分が学部出るのに7年間もかかるとは思ってませんでしたね、その時はね。まあ、いられるんです。私の場合はね、山本幸太よりもね、1年早く卒業したって何の自慢にもならないですね、これね。で、まあ、そんなわけでね、岬めぐりは爽やかです。でもまあ、空っぽの世界と海の底で歌う歌は、これは誤解されるかもしれないなと思いますね。でも特に、ね、まあ、ジャックスなんかは、やっぱりわかる人が少ないみたいで、YouTube のね、感想の書き込みなんか見てると、ただ暗いだけの歌とか、もうこんなの聞くに耐えないとか、まあ多分、デビューした当時のね、60年代後半もそんな評価だったんじゃないのかなと思います。でもこれはね、やっぱり、いろいろな
体験をしたりね、いろんな本を読んだり、当時の社会のまあ混乱したね、状況を経験したりとか、そういう中で初めて分かってくるような歌なのかなと思うんですね。まあですからこの間の、明るい GS と同じ時代なのにこんな歌があったというのが、まあ今日のテーマです。